神仙サジ。ジョカラより先に世界の融合に巻き込まれていた彼は、密かにこの地を調査していた。そのサジから連合軍へ報告が届く。オリンポスから紛れ込んだ怪物の操り方が判明した。新たな仲間と共に待っていると、怪物の実態を見極めるべく、そして新たな仲間を得るべく、連合軍は調査に向かった。どういうことだ？サジ殿は敵に取り囲まれているようだが。あれはオリンポスの奴らか。下せぬな。サジはそんなことは一言も。しかし敵を排除しつつ進まねば、サジ殿と話もできまい。そうだな、神だか何だか知らねえが、ぶっ飛ばしてやろうぜ。やけに敵の数が多い。聞いていた話と違うぜ。来たか。おお、思いのほか早い。よほど怪物に会いたかったという。何を言う、長男。敵を排除したら話を聞かせてもらうぞ。前回の連中など押しつぶしてしまえ。さて、怪物指南の始まりよ。怪物を駆使した戦い方、小生が解いてしんぜよ。天空の覇者に群がる敵を焼き尽くせ。整絶に。激将、すげえ。なんだありゃ。鳥か、それとも獣なのか。まか不思議なる存在よ。異世界の神がこの地に介入したことで現れたという。大したものだ。その分、まことに心強い。行くぜ相棒、片っ端からぶっ潰しめ。うん、本当に。ここにはかかる武者がおったか。天空の覇者、敵陣を焼き尽くせ。調子だ相棒。誰が一番派手に暴れるか。勝負と行くか。サージ、怪物の由来は分かった。だがどうやってこいつらを手なずけた。彼らはもとより人の世にあるべきものではない。その存在自体がおぼろである。ヨスダを求めておる。すなわち、ひとたび物が主と見定めれば、誰であろうと従う性質を持っておるのだ。今一つ釈然としないが、要は擦り込みのようなものか。人間がこいつらを操ってるんだ。誰か早く止めろ。幾万の兵力にも値する圧倒的な力。策の幅も広がるだろう。大きな戦力には違いないが、見栄えはどうもな。種類によって姿形も違うようだ。火炎を吐く翼の怪物、怪力で全てを破壊する極の怪物、さらにもう一種。さてはサジ、
怪物の力を試すためにわざと孤立し敵をおびき寄せた。砦は突破した。余勢を借りこの地から敵を追うぞ。いい気なものだ。せいぜい勝った気でいるが。怪物相当上等。そのままひた走れ。その羽はどんな感触だ。天空の覇者の魂ぜと叫んでいる。撫でてやれ。誠実に。柔らかい。今戦場に混乱を呼べ。荒ぶる闘志と怒り誠実。魂の声すら届かぬか。とは落ち着け相棒。わしの言うことを聞きやがれ。見たである。あれがこの世界におる三種類目の怪物。やつらを操れるのは自分だけだと思うな。向こうも怪物を引き連れてきやがった。頼もしい怪物も敵となれば今日心して当たる必要がある。人の身で怪物に当たるわけ策。奴らを倒すには先ほどのように敵将撃ち取り。たりさすがは周光輝。怪物を敵に回したならば操る者を撃つが上策。本来怪物は中立なのだ。目の前の標的と戦う奴らにはそれしかない。おめえもなかなかのもんじゃねえか。人間の戦とは随分勝手が違う。かつて学んだ兵法などまるで役に立たんか。大丈夫だ柊。俺たちなら怪物だって倒せる。それに前にもこんな目にあった気がするんだよな。よくやった。だがお前ならもっとできよう。違うか。培ってきた武勇見せてやる。さて小生の怪物指南もいよいよ大詰め。門番を打ち突破口を開きたまえ。最後の切り札をお目にかけよう。なあいつを手なずけていたて。いつの間に撃ち取ったり。同じ種類でも異なる特徴を持つ怪物もおるらしい。小生も未だ全てを解き明かしてはおらぬ。いずれ未知なる怪物と相まみえる時も来よう。相棒と砦をぶち破るのは最高だったぜ。また一緒に戦いてえもんだ。言葉を持たぬ怪物だが、その魂の叫び確かに届いた。周陽平、長宗我部元親、悪雷天尉。この者らは偶然にも小生の前に現れたのでな。怪物を手なずけるよう頼んだのだ。最初は見た目に驚いたが、慣れると結構頼もしいんだぜ。
そして可愛らしい。戦う時、我らの魂は共鳴している。清潔なまでに。そうか、怪物たちへの愛のようなものが伝わってくるな。確かにかっこよかったな。俺もいつか一緒に戦ってみたいもんだぜ。うむ、なんといっても寡黙なところがよい。まあ、実りがあってよかったな。助かったぞ、サジ。小生、サジと申す者。さて、参ろうか。悪雷天衣、派手に暴れてやる。中傭兵、参る。奏でよう、清潔にな。この喜び、雲上を歩むがごときよ。本能寺にアテナの軍が侵攻を開始した模様。こちらは手薄なため、どこまで持つか。案ずる必要はない。諸葛丹にあるものを託した。奴の策があればすぐ陥落することはあるまい。信長様、さすがです。手薄になれば本能寺が狙われることを読んでいらしたんですね。これより本隊を編成する。だがすぐ動けるものは行くがよい。はい、では私は先に向かいます。アテナがいるなら心配だ。私も行こう。俺は俺で援軍を用意しておこう。ちょうどつい先ほど部下たちがこの世界に現れてな。一人目立ちたがりのやつがいるのだ。せっかくなら派手に登場させてやった方が喜ぶだろう。目立ちたがり、すごい。私とは正反対です。わかりました。本能寺の皆さんにも援軍のことは伝えておきますね。孫権殿、伝令から報告がありました。前線の我らの城に楽器と呂布の軍が迫っているそうです。楽器と呂布が？厄介な連中に目をつけられたものだ。急ぎ救援に向かうぞ。はい、猛火のごとく駆けつけましょう。あの城は確か周泰と宗仁殿に任せてあったはずだ。あの二人なら大丈夫かもしれんが。元近殿、その悠然たる佇まい、流れゆく川のごとし、きらめく髪のうねりは大いなる渦となりて。上等だが、まだ登れるはずだ、帝王。元近殿、俺は知っている。お前が魂の友であるだろうと。だからこそ俺は求める、お前の真の魂を。真の魂？
静寂に耳を傾けろ。時には言葉を忘れろ。落ちてゆけ、深く恐ろしき静寂に。俺はお前の魂をつまらん雑音に売り渡したくはない。元近殿、その静寂にお前だけの、今だけの、ここだけの言葉が生まれる。俺はその言葉をいつか聞きたい。帝吾。うん、承知した。友となる者の頼みとあらば力を尽くそう。臣が申しも上杉景勝。そうか、俺は知っている。周太ならばいい。ふむ、アテナの軍勢が手薄となっていた織田軍の領地に出現。諸葛丹と徳川家康が守る本能寺へと進攻を開始する。だが信長は泰然と構えていた。この動きを予測し、諸葛丹に本能寺の地図を授け、秘策を立てさせていたのである。諸葛丹らが持ちこたえていることを信じつつ、井伊直虎たちは本能寺を救うため急行する。陣地は神を上回ることができるのか。まだアテナの姿はない。本体は到着していないということか。間に合ってよかった。信長様が来るまで私たちで本能寺を守りましょう。信長殿ら本体が到着するには時間がかかる。それまで家康殿と諸葛丹殿は守り抜かぬか。信長殿よりいただいたここの地図、それをもとに裏道を使った策を立ててあります。内容は周知徹底させました。指示はこの諸葛公宮にお任せを。敵には腕輪を持つ者もいるようだ。各所を守る皆の奮闘に期待しよう。家康様、遅くなってすみません。信長様もこちらに向かっています。お、直虎、力を貸してくれるか。信長殿の到着まで我らで耐え抜こう。家康様のもとに行きたいのに敵が。すみません、どいてください。いや、家康殿は政宗殿に任せておけばいい。それより私たちは敵の指揮官を撃ってしまおう。なるほど、そうすれば敵もおとなしくなってくれますね。ネズミのようにちょろちょろ正面から来る勇気もない。腕輪の力侮れない。まともに当たっても勝ち目はなさ。そう、裏道の策で逃げ回りながら戦うしかないな。めんどくせえ。正々堂々戦いたいところだが、今はこらえよう。まだ腕輪を使いこなせていないということ。何か倒せたようね。腕輪をつけた宗妃殿が相手だ。
正直もうダメかと思ったけどな。ただこれで時間は稼げたはずだ。敵増援部隊が本能寺に接近している。敵の猛攻に備えよう。いちいち言われずともわかる。宇宙牢にも怒らぬ口やかましさじゃ。政宗ですね、何かおっしゃいましたか。あっぱれなる勇士よ、褒めて遣わす。よく耐えてくれている。だがこのまま激闘が続けば。いや、必ず耐えしのげよう。わしは皆を信じている。そして何よりお主の采配をな。私のごときにそのような期待を。わかりました、この諸葛孔丘にお任せを。私にも原因があるからだ。私は利用されるとも知らずメドゥーサを倒した。そして奴らの企みを止められなかった。わかりませんわ。でもわかりました、ペルセウスさんは優しいんですね。そんなこと、君たちの方がよほど優しいと思うよ。その調子、その調子。指揮官ってどこにいるんでしょう。そうだな、普通なら後方にいると思うが。じゃあ敵陣深くまで切り込まないとですね。いいけ、突破口は足で開くです。戦者と一でも光るわ。撃ち取ったよ。勇者とマミエルは誉れ、来い。覚悟の仕方がない。さらば。感動しちゃいました。いろいろ任せちゃってすみません。わしの未来、こんなところではついえん。おや、ここまで乗り込んでくるとは。私の美しさが敵を引きつけてしまったようですね。でも
しかしてこの人が。ああ、彼が指揮官らしいな。私たちを狙う目の付けどころは見事ですわ。ですが、我が君のためここで消えていただきます。華麗に大役を演じるはずが、こんな形で舞台を降りることになるとは。我が君、申し訳ありません。指揮官を倒した。これで敵の足並みは乱れるだろう。この苦境も私の不手際にて。さあ来やがれ、お前なんざひとひねりだ。失礼、己の身の踊りに笑いが込み上げました。その調子、その調子。なられるなんて。人望の強い良きや働きや。と命を交換を。おのれ、これで勝ったと思うなよ。予策を使う余裕もないか。敵の攻勢が止んだようです。門を開け打って出るべきかと。待っておったわ。今こそ竜が天に昇る時よ。せい。本能寺を守り抜いたか、大尉。預かりし要所、敵に渡すことなどできませんよ。せっかくの地獄、私も楽しませてもらうわ。全軍参加して将を叩くんじゃ。人に任せきりで長引いては面倒だ。私が型をつけよう。ああ、いい戦ぶりだ。様が近づいています。おねね様、俺を行かせてください。ひろさん、けがけすんじゃねえ。おねね様、俺も行きます。二人とも働き者のいい子だね。気をつけて行ってくるんだよ。秀吉様のもとには行かせない。俺が止めてやる。信長、ガチで勝負だ。やべえ、この威圧感。魔王パネ。猿の子なんか。信長が相手になろう。信長様さえ倒せば敵はおとなしくなるじゃろう。みんな狙うは信長様じゃ。猿が来たか。信長が可愛がってやろう。あら、他にも懐かしい顔があるわね。からかってあげるわ。長、会いたかった。今度こそ私のものに。こんな時に。アテナが出てくるとは面倒だな。私が相手をしよう。ナオトラ殿は別の敵を頼む。わかりました。私は前線で敵を止めます。アテナ、狙いはこの私だろう。ペルセウス、望み通りすぐに下してやる。どれだけ愚行を重ねるのだ。みんな、反撃砲が助立ちに参りましたぞ。今のかなり目立ったよな。孫権殿の命により、この両使命も参戦する。敵の援軍か。手間を増やしてくれる。今のわしじゃ信長様にはかなわんか。
信長殿に託された本能寺、守り抜けて本当によかった。皆の力、何より諸葛丹殿の才のおかげよ。いえ、私などにそのような、もったいないお言葉です。あの、皆さんもありがとうございます。孫健さんのおっしゃった通り、とても派手で素敵なご登場でした。派手？何より嬉しい言葉だな。改めて俺は菅義光、影は薄いが覚えててくれな。漁師使命だ。挨拶が遅くなってすまん。これからよろしく頼む。わしは孔幸福。どんな世界であろうと殿のために戦い抜くまでや。神に歯向かう者がまた増えたか。神、私たちはどうすればいいんでしょう。腕輪を使わなければ勝つのは難しいですよね。でも使えば敵の戦力を増やしてしまう。ペルセウスよ、ウヌに問う。ゼウスは何故かようなことを始めた。正直わからない。ただゼウスは狂楽的で神ゆえの傲慢さを持ち合わせている。人間など神から見れば弱く愚かな存在。ゆえにゼウスが導かねばならないし、ゼウスのために苦しんでも仕方がないと。そうやって人間たちがどれだけもてあそばれてきたか。この世界を作ったのもただの戯れかもしれない。気まぐれに滅ぼそうとしているのかもしれない。もしくはオロチとやらをどうにかしたいのか。いずれであっても、いずれでなくともおかしくない。読めぬ男であるか。私たち、どうしたらいいんでしょう。やらいでか！孔幸福、生涯最前線よ！これが菅義光だ。忘れないでくれな。漁師使命の地位を刮目してみるがいい。この喜び。うまくいっているようです。真意の見えぬ敵か。信長殿と戦っていた頃を思い出すな。ウヌは信長に挑み、覚悟を示して問いかけた。こたびはいかがする。私の考えは同じだ。まずゼウスに真意を問わねば。この世界でどうすべきかも定められぬ。で、
あるか。ゼウスに会う方法はただ一つ。腕輪の力を使い戦うことですよね。わかりました。怖いし恥ずかしいですけど頑張ります。ダク、それが人の子の選択ならば見守ろう。我らがこれ以上干渉すれば戦界とオリンポスの対戦となる。ゼウスの真意を尋ねるまでは避けねばな。承知した。どうかよろしく頼む。ならば他の腕輪も探した方がいいかもしれませんね。敵に渡さぬため、ゼウスの降臨をより早めるために。腕輪、ハム、思い出したのじゃ。父上、あの噂を覚えておるか。ああ、不思議な力を持ち民に崇められているという少女の話ですね。私もつい先ほど聞いたな。その娘が腕輪の持ち主である可能性は捨てきれん。決まりなのじゃ。みんなでその娘に会いに行こうぞ。申し上げます。民が我々の軍を頼って逃げてきました。妖魔に襲われたそうです。なんだと？民を狙うた卑怯な奴らだ。さらにまだ逃げ遅れた者がいるとのこと、いかがなさいますか？そんなもん今すぐ助けに行くに決まってんだろうが。少し落ち着いたらどうだい、天意殿。敵の様子も民の被害もつかめていない。こんな状況で動いたって。こうしている間にも民がやられちまってるんだ。のんきにしてる場合じゃねえだろうが。たとえ一人でも俺は行くぜ。やれやれ、熱いのは大いに結構だが、あの一途さがいつか災いにならなければいいんだがね。そして貴公と同じ陣で戦うことになろうとはな。これぞまさに五越同州といった趣だな。いや、この場合は義と五、そして蜀の三国同州か。孫子の一節であったか。時に両毛殿がかつて武辺の都であったと聞く。それが核も文物にも精通されたのは何故か。なに、簡単な話よ。我が殿孫権殿にそう勧められたからに過ぎん。実際学んでみれば得るものが大きかった。あの殿の言葉がなければ俺は今でも五家のアモ、つまりは荒くれるだけのアホであったろう。君臣の交わりの親しきことと深きこと、我ら葬儀に勝るとも劣らぬか。どこもそうであろう。特に劉備のところなどはくどいほどではないのか。そうやもしれん。おお、宗尽殿もこのような冗談で笑うのだな。もっと堅物かと思っていたが。どうも皆そう思っているようだ。だが自分も昔は、いや、語るようなことではあるまい。なんと、自分の話はもったいぶるか。まあいい、いずれ宗尽殿の話も聞かせてもらおう。いいな、かっこいいし輝いてるし。
派手だ。己の地味さを嘆いているのか、カンタ。いきなりそうはっきり言わんでくれ。地味、そうだよな。俺は地味だよな。地味は個性だ。お前はその地味さで輝いている。それにお前にも信じてくれる大切な仲間がいる。受け入れてくれるかけがえのない場所がある。世にこの二つを得られずにいる者は多い。それを二つ持ちながらこれ以上何を望む。大切な仲間だから影薄くて忘れられたくないんだよ。かけがえのない場所だから派手に役立ちたいんだろうが。上等、その息だ、カント。本能寺は人間の知略によって守られた。神の降臨を招く腕輪、これを使うことをためらっていた連合軍は一つの決意を固める。腕輪を使ってゼウスを降臨させ真意を問う。織田信長の時と同様、相手の考えを知らねばこの世界でどうすべきかも定められぬと考えたのである。そんな中、民に崇められている人物がいるとの報告が入った。もしや腕輪の力を使った人間では。連合軍は一縷の望みをかけその人間との接触を図る。ほう、お前たちも噂を確かめに来たのか。またチカ、先を越されたのじゃ。何か知っておるのか、教えよ。娘は卑弥呼というらしい。腕輪を持っているかは知らんが、不可思議な力を操っているのは確かだ。分かっているのはそれぐらいか。ではこれからみんなで卑弥呼とやらについて聞いて回るのじゃ。その者が腕輪を持っておる。皆に崇められているなら知る者も多いはず。付近の者に話を聞いてみましょう。卑弥呼、何やら幼い少女の面影が。ですが思い出せません。そこの者教えよ。卑弥呼とやらはどこにおるのじゃ。何さては、貴様も卑弥呼様には指一本触れさせんぞ。敵将を討ち取ったり。やめよ。わらわは卑弥呼とやらに会いたいだけなのじゃ。居場所を問うただけで襲われるとはどういうことだ。よほど虫の居所が悪かったのじゃな。気を取り直して次に行くのじゃ。おお、頼もしきご活躍。
私も見習わなくては。卑弥呼について聞いて回れなどと、あの小娘め、私に指図しよって尋ねようにも、この辺りには人がいません。父上、向こうの砦の方へ行ってみましょう。そっちは卑弥呼とやらの居場所を知っておろう。わらわに教えよ。証拠りもなく戻ってきた。今日こそ滅す。敵将討ち取ったり。わらわは居場所を知りたいだけなのじゃ。なのに、なぜみんな怒るのじゃ。奴らの警戒部、俺たちがここへ来るなら何かあったか。なぜ誰も教えてくれぬ。意地悪なのじゃ。そう、あと二人だけ試してみるのじゃ。そこの親切そうな男、教えよ。卑弥呼とやらはどこにおるのじゃ。貴様ら、また卑弥呼様をさらいに来たな。この先には絶対に行かせん。だから誤解なのじゃ。わらわは卑弥呼に会いたいだけなのじゃ。誰も教えてくれぬ。しょんぼりなのじゃ。先ほどの者、この先には行かせないと。もしやこの奥に卑弥呼なる者がいるのでは。ハム、そうじゃ、そうに違いない。あの砦に卑弥呼はおるのじゃ。上等、そのままひた走れ。この辺りにも人はおらんな。門も開かぬとは無駄足だった。卑弥呼とやら、そちと話がしたいのじゃ。ここを開けてくれぬか。入り、どうせまたうちをいじめんのやろ。腕輪やなんや言うてやりたい放題しくさって。腕輪、どうしよう。アレスたちがすでに接触を。あんたら頼むで。あいつらいてもうたって。任せろ、誰一人通さん。戦うために来たのではありませんか。やむを得ませんね。卑弥呼さんが危ない言うから来てみたけど、みんなに帰られて楽しそうやが。いやあ、あんなところにええ男は。一緒に人差し回してもらおう。おくにさん、それないぜ。俺がそばにいるってのに。それでえない。芝居殿たちが狙われておる。このままだと面倒なことになりそうなのじゃ。それはいけない。芝居殿、しばし殿、今助けに参ります。うっそ、やられてもうたん。頭どないしよう。あなたに危害を加えるつもりはありません。どうかそこから出て話を聞いてくれませんか。ここはずらかるしかねえ。ちょっと、先客がいるなんて聞いてないんですけど。あなたたちも腕輪のあるかを嗅ぎつけてきたわけ。脳はなくても鼻は聞くらしい。どっちにしろ邪魔な奴は排除するだけだ。待ちなさい。
救いの神様の窮地や。黙って見てられへん。男はばかりいたわるなら、うちも味方に加えとくれやす。おお、頼もしきご活躍、私も見習わなくては。今度会うたら絶対許さへん。行こう、ダキちゃん。あれ、なんでうちも名前知ってるんだろう。行きましょう、ヒミコ。この調子ならオロチ様にもすぐ会えそう。皆さん強って、コーン素敵どした。ひみこ様もいなくなってしもたし、これからはこちらでお世話になります。おくにさんがそう言うなら、天下の大泥棒この石川五右衛門様もついていくぜ。それにしてもいい男半揃いで、うちうれしおす。皆さん気張っていきましょいな。ああ、よろしく頼む。ところで、あの卑弥呼とかいう娘は蛇の腕輪を持っていなかったか。いや、心当たりはありまへんけど。けどそういや、この近くで蛇の宝が祀られてるって聞いたことがあるぜ。蛇、怪しいな。行ってみる価値はあるかもしれない。え、敵に先を越される前に急ぎましょう。はんなり行きましょう。待ちに待った出番でい。成功したか。この喜び、雲上を歩むがごときよ。新しい腕輪が見つかりそうでよかったです。手に入れて戦えば神様にも対抗できるし、ゼウスさんの降臨にもつながりますよね。でもこのままいけば、きっとまた兄上たちや長雲殿とも戦わないといけないんですよね。銀平殿、ならばその方たちを味方に引き入れてはいかがでしょう。彼らは主君である龍禅殿のためやむなく従っているはず。私たちで解放できれば。腕輪も手に入るか。しかし、そううまくいくだろうか。新たな腕輪も急ぎ確保せねばならぬ。どちらを優先すべきか。どちらもがいいじゃろうね。わし欲張りだからいいこと思いついちゃったよ。こちらが新たな腕輪を手に入れ、大掛かりな戦の準備を始めたと技法を流すのはどうかね。そうすればアレスたちの目はそちらに向く。なるほど。本隊が彼らを食い止めている間に、別の隊が本物の腕輪を確保するのですね。うん、その隙をついてもう一体が手薄な敵地へ忍び込めば、龍禅も救えるか。さすがは宿敵。龍禅さんの居場所調べは忍びにお任せよう。ならば私が敵本隊を引きつけましょう。銀平殿、もし辛ければあなたは下がっていてください。うん、何も兄と戦う必要はあるまい。こたびは父に任せておくがよい。雪村殿、父上ありがとうございます。
そういえば一つ気になることがある。先の戦であのダッキという女、魔王オロチの名を口にしていなかったか？ええ、間違いありません。もうすぐオロチに会えると。なんだと？どういう意味だ？そもそもダッキはここで何をしている？オリュンポスの神と手を組んだのではあるまいな？ダッキはオロチのかつての参謀。あの魔王をよみがえらせるためなら何でもするだろう。私たちもいろいろ調べる必要がありそうだな。おう、てめえら聞いたか？俺たちと戦ってる奴らが凶悪な兵器を作ろうとしているらしいぜ。凶悪な兵器だと？そりゃ放っとくわけにはいかねえな。本当？ゴエモンさん、そんなの初耳だけどな。当たり前だろ。俺様だけが仕入れた情報で大泥棒の諜報力をなめんじゃねえ。てなわけで、その設計図を今から盗みに行かねえか？敵の企み、あ、食い止めてやろうぜ。戦場を混沌です。